ましたって。おおおいた、楽しかった、ありがとうございます。あ、なんか来てるますね。何ですかこれは。よっちよっち、なんかすごいフルーツタワー、フルーツタワー、なんて言うんですか、アイスクリームタワー、アイスクリームタワー、ありがとうございます。アイスクリーム、じゃーん、よっちへ届け、ゴンゴンゴン、よっちありがとう、ありがとうございます、ありがとうございます。他にも開始時間ずらしてくれたからちょうど聞き終わりました。おお、やっぱり45分以上はやらないかなって思ったので、そう、よかった、よかった、45分で。ヘアアレンジが好きって、ヘアアレンジ、なんて書いてる、嬉しい、どういうアレンジですか、結構、ヘアアレンジ、下のツインとかそういう、なんて言うんですか、選ぶアレンジが好きっていうことかな。嬉しい、ありがとうございます。そう、でも、もできる人間って言いたいんですけど、できる人間ならもう元々あれですよね、確認して自分のラジオの時間を確認してするものなんですけど、でもなんか思ったんですけど、配信だから生放送じゃないじゃないですか、動画が投稿されるやつだからいいんじゃないかなっても思っちゃったんですけど、でまあその上がった直後にパパパって見る方が多いと思うので一応ずらしましたね。髪長くなりました、どう思います、髪が長くなりました。これロッキーちゃんに混ざってもいけるんじゃない、これ。お、こんにちは、はい、あなたのハートをくるみたい、東京都からやってきました、チーム K4 くるたんこと竹本くるみです、よろしくお願いします、イエーイ。そう、伸びました、めちゃくちゃ。でもなんか髪長い方が似合うかもしれません、混じります、ストレートヘアで、いけます、いけます、なんだっけ、でみんな面白いですよね、面白いっていうかみんな可愛い、ちゃんと一つ一つのやつを考えてたのがめっちゃ懐かしくなりました。なんかゴキちゃんもだったんですけど、なんかキャッチフレーズをまず提出するんですよ、これにしたいですって。提出して、で OK が来ること OK が来ない子、いやもう少しアレンジしようみたいな感じでめっちゃ相談するんですよ。であとアドバイスをもらったり、先輩メンバーのやつキャッチフレーズを見てみんなで考えたり、なんだろう、メンバー同士で考えてる人もいれば、お母さんが、お母さんとか親が考えてくる人もいて、そう、基本は自分なんですけど、私は、私なんだったっけ、私は全然思いつかなくって、でどうしようって悩んでたんですよ。そしたら親が、あなたのハートをなんかくるみたい、いいんじゃないみたいな、くるみたいって可愛いやんみたいななって、そう、くる、あなたのハートとか、みんなのハートとか、心を、あなたの心をとか、そういう系は可愛いんじゃないかなって思ってそれにしました、うん、そう、フーがさないとさやっぱ悲しいですよね。だから早くみんなの声が聞きたいです。前髪も伸びました、もうそろそろ切った方がいいかなって思ってるんですけど、今日お風呂上がったら切るかな。そう、親の力、通所会行くんでハートをくるんでくださいって。分かりました、くるみます、くるむのでしっかり目を合わせてください。ふ
プーの代わりに拍手しようかって、してして、なんかタイミングわからない時あるじゃないですか、たまにあなたのハート組みたいふぅーみたいな時がある時にすごく気まずくって、メンバーなんかふぅーって言ってくださいっていうのは違うじゃないですか、ん、私がこう言ったらふぅーって言ってくださいって、なんかちょっとなんだろう、くるみって言ってくださいとか、なんかなんとかって言ってくださいっていうの、ふーって言ってくださいってなんか言うものじゃないなって思って、そうだからみんなに覚えてもらってキャッチフレーズを、あ、くまさんありがとうございます、ぶんたさん、くまさんありがとうございます、ざえもんも、くまさんありがとうございます、くまさん、くま、ルルラロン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 、私たちは、そう、ふうはやっぱり待ちたいものだからいいかなってこんばんは、こんばんは、こんばんは、リスが好きなものは私が考えました、リスが好きなものは自分で考えたんですけど、あ、タワー読んで、読ん、あれ？タワー、タワーよ、読みました、あれ？タワーよ、え、何？何の音？怖っ、待って、今日ホラー映画を鑑賞したんですよ、みんなで、ちょっと待って、本当に怖い、もうお風呂に入れないです今、お風呂に入るのめっちゃ怖い、あれ、タワー来てます、タワー来てますかね、あ、後ろに、私の画面だと後ろに隠れて、マシャ、マシャタワー、 HKT タワーありがとう、 HKT 以上今動く我が陣営が引っ越すぞ、新たな時代天が取るため、今すぐ平和が進めよう、ありがとうマシャ、立ちました、怖い映画ね、なんかね全然わかんない、有名なやつじゃなくて、な、何ですか、今何が落ちました、あー、なんかあれですね、冷え、寒さ防止のプチプチが取れました、なるほどね、そう、なんかね、え、後ろってのやめてください、本当にめっちゃ苦笑いになっちゃった本当に後ろっていうのやめてください、あのね、なんだっけ、でもなんか一つ一つのなんだろう、あれみたいな感じでした、よくなんだっけ、本当にあった怖い話みたいなやつのちょっと短いバージョンみたいなやつのなんか短編のやつがポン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 って重なるやつだったんですけど、めっちゃ怖くって、もうなんかなんかぞ、あ、なんだ、本当にな、なんですか、現実に起こる感じの怖さで、そう、めっちゃ怖かった、怖いですね、あの、な、怖い、なんかあのあれが怖いですよね、結構学校とか子供、子供系のやつが苦手で、怖、だからあの怖い瞬間は本当にもうみんなの何ですか、画面見たら終わりだから寝れないから、みんなの顔を見て、みんながなんだろう、ピナとヒジリがすっごい強いんですよ、強いっていうかすっごい見れてて、画面を、テレビをね、テレビだっけ、パ、タブレットだっけ、だからその二人の表情を見てました、怖いです、バンってくるの無理です、本当に、あの何ですか、シリアス系の
何ですかゾワゾワってするやつは好きなんですけど、ボーンみたいなやつは無理です。無理無理って感じでした。うん、怖っ、本当に怖っ。え、待って、今日お風呂入れるかな、どうしよう、朝風呂にしよっかな、今日、今日朝風呂にしましょうかね。怖い、みんな怖いですか、みんなどうですか。胃袋はね、ずっとドラマ見てて、ずっとドラマ見てて6時ぐらいまで2人でドラマ見てました。でそろそろ寝ないとなって思って寝ましたね。全然寝てなかったです。雷は得意です。そう、ほとんどオールでしたね。シャワーで目を閉じてると怖くなる、怖くなります。なんか自分の頭の中でねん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 って流れます。わかるかなこれ。なんか自分の中で BGM、 怖い BGM が流れて、なんかどんどん寄ってくるのを想像しちゃうので、なるべくもうなんか、はいはいはい、気づいてますよみたいな精神、気づいても、私めっちゃ気づいてますよみたいな精神で、お風呂に入らさせていただいてます。怖いですよね。これさ、なんかこの BGM サメですか。あらら、ドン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 、キエー。うん、インスタのストーリーにいいねが来たのが朝3時だった。朝3時はまだみんな起きてた気がする。わかんない、覚えてないです、全然。でもなんか人のお家であんまし寝れなくて、そう、多分落ち着かなくて寝れないんですよね。あとね、朝、明日大事な仕事がある日とか全然寝れなくって、結構なんか環境によって全然寝れない人です。そう、アベマのプレミアムに入ったんですよ、1ヶ月前ぐらいから。そう、オオカミちゃんを見るためにアベマに入ったんです。そしたらもういろんなアニメとか、見たかったアニメとか、ドラマはまだかんだけど、なんか見たいアニメとかがいっぱいあって、これは最高だって思って、そう、貴族っていうんですか。でも私自慢なんですけど、 YouTube を基本生活、基本なんですよ、 YouTube の生活の基本が YouTube で成り立ってるんですけど、私はだからYouTube の広告が流れないです、プレミアムなので。そう、テレビより YouTube ですよね。でも最近は YouTube をテレビで見ます、最先端。服の毛とね、聞いてください、服のね、模様替え、違う模様替えじゃない衣替えを最近ってか昨日だっけ、一昨日ぐらいからし始めて、ゆっくりゆっくりしてるんですけど、去年買ったばっかりの服とかなのに、なんか結構昔からフリフリ系のものが好きで、去年とかね買ったりしてたんですけど、その去年の服とか昔買った服とか、去年着てた服がこうやって夏服で出てくるじゃないですか。そしたら絶対これ着れないとか、今だったら絶対これ着れないとか、これ着るのちょっともうきついかなみたいな服がほとんどで、なんかここ1年で変わったというか、フリフリとか
キラキラとかがあまり着れなくなってきて、これロッキーちゃんにあげたらくれる子いるかなみたいな、これはもう捨てようとかねっていう服がほとんどで、そうなんかわーもう着れなくなってきたなみたいな感じになってきたので、あの買いに行くところっていうんですかが最近は変わってきました。そうで、これから夏服を買いに行くんですけど、もうなんか多分今までと全然違うかもしれない。抑えめな可愛い系は、でも可愛い系は好きなので、抑えめな可愛い系がね、最近はシンプルめな可愛い系が好きです。シンプルの中にちょっと可愛いがいる。今まではゴリゴリ可愛い系みたいな、フリフリキラキラみたいな感じだったんですけど、最近は抑えめ可愛い系が好きになりました。あと淡い色がやっぱりずっと好きですね。うんって感じでした。え、マーケットしたいですね。マーケットなんかちょっと何ですか、あのあげるのってちょっと勇気いるじゃないですか。なんだろう、え、こんなんだなんだ、ちょっと余ったりしたらさ怖いしさ、もらってくれる人いるかなって思ったりさ、なんかダサいですねとか言われたら、言う方いないと思うけど、なんか言われたら怖いじゃないですか。だから勇気いるじゃないですか。だからなんかファンの方、もし女性の方とかだったらなんか来てくれるのかなって思って、そしたら嬉しいですよね。女性の方限定で振り回したいです、すごく、うん、来てほしい。結構ね本当に新品の可愛いのがめっちゃいっぱいあるからあげたい。なんかもうめっちゃ可愛いんですよ、コートとかピンクとか赤とかフリフリのキラキラのふわふわみたいな感じのが多いので、もらってくれる人いるかな、うん、そうっていう感じです。びっくりしましたっていう話。自分の系統がいつの間にか、服の系統がねいつの間にか変わってて、それに全然気づかずにいたから、去年のね箱、段ボールの箱っていうんですか、開けてみてびっくりしました。うん、多分勝手にやったら怒られるのでできません、フリマは。ピンク好きな子いるかなピンクね結構本当に可愛いの多いんですよ、うんね、っていう感じです。じゃじゃらじゃじゃらじゃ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 、気づいたらストリートな感じの服装になってた。え、ストリートってかっこいいですよね、いいな、なん か憧れるんですよ、めちゃくちゃ。女性の、男性もなんですけど、女性のストリート系ファッションの方憧れてて、なんか髪短い人でも似合うんですけど、髪長くてポニーテールとか普通に髪を下ろしててもかっこいいじゃないですか。なんだろう、かっこいいですよね。近くにいたんですよ、近所に、東京にはいたんですけど、そういう方がかっこいいって思って、めちゃくちゃ憧れ、いいな、私もしたいです。いいですね、ポニーテールとか。レッスン着はちょっとねストリート系のやつをたまーに着たりします。チェックのダボダボズボンとかかな。でなんかストレス、うん、違う、なんていうんですか、なんだ、スタイルがいいからストリート系ファッションってすごいよく見えるじゃないですか、
っこよく見えるけど、身長低い私がダボダボ系の着たらもうなんか本当にダボなんかかっこいいダボダボじゃなくて、なんかかなんだちょっと子供っぽい感じの、なんか本当に服がダボダボなのかなみたいな感じになっちゃうのね。難しいです私はそう難しい。だからいいなって、背高い、あの首長くて顔小さい方とかやってほしいですね。イエスイエスっていう感じです。そう、そういえば私31のなんかフレーバーの中で一番ジャモカアーモンドファッジっていう種類が大好きだったんですよね。結構昔からある定番そうだね、定番のフレーバーなんですけど、そう、それがこの間結構前の31ランキングっていうんですか、フレーバーランキングみたいなやつで最下位を取ったんですよ。で結構最下位とか取ったらさ、もう次選抜落ちしちゃうかもしれないじゃないですか。そうなんか廃盤になるっていうか定番にならなくなっちゃう可能性があるじゃないですか。でどうしようみたいなことみんなに相談して、なんか総選挙みたいなやつがまたあったので、お願いしますお願いしますってぜひみんな入れてくださいみたいな言ったんですよ。そしたらなんとこの間の私の影響じゃないと思うんですけど、全然なんかジャムカーモンドファッチのファンの方が頑張ったのかわかんないんですけど、そのねフレーバーがランキングで4位になってました。すごくないですか。多分見間違いだったらちょっと悲しいんですけど、多分私が見た時に4位になってたんですよ、最下位から。すごくないですかこれ。もうこれ安定、よかった、これ絶対いなくならないですね。そう、押し上げました。もし投票してくださったファンの方がいらっしゃったなら本当に本当にありがとうございます。嬉しいです、喜んでます、ありがとうございます。そう、フロントになりました、嬉しいな。そう、下克上ですね、フロントメンバーになりました、ありがとうございます。皆さん食べてあげてください。ジャモカアーモンドハチです。ジャモカアーモンドじゃないです、あ違う、ジャモカハチじゃなくてジャモカアーモンドハチです。もうこれからじゃうちの子よろしくお願いします。本当に美味しいんですよ。ちょっとコーヒーっぽいんですけど、甘い苦めのコーヒーじゃなくて甘い紅茶みたいなコーヒーの甘さで、そのアーモンドがすごいいい食感でコリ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 すごくいいんですよ語彙力めちゃくちゃ美味しいんですよ。え、確かに何が最下位なんだろう、逆にちょっと見てみよう。最近サーティワン行きました？私行ってない。あ、サーティワン美味しいよ。サーティワンランキングあった。これかな。え、どこかな。え、これ昔のかな。なんか最新のどれかわかんないね。最新ってどれだろう。これかな。え、どれだろう。最新ってどれなんですかね。え、どれ
どれだろう、わかんない、これかな、あ、全然わかんない、あった、これだ、すごい、4位ジャムカーモンドハッチ、すごい、だって33,004票、すごい、33,004票だってすごい、フレーバー別ランキングだ、すごい、1位がチョコレートミントでした、チョコミントには勝てないか、キャラメルリボンが3位、これ10位までしか載ってないです、10位もね、10位はえ、これ10位多分わかんないのか、バーガンディチェリー、わからないですね、いやー、このチョコミント越したいですね、チョコミントはちなみに52,030票です、5万に勝てますから、あと2万ぐらい、これは難しい、2位は何でしょう2位はラブポーション31、あーラブポーション美味しいよね、チョコミント強いわ、みんなで頑張ってこう、3位はキャラメルリボンです、キャラメルリボンも強いですよね、でも私キャラメルリボンとジャムカーモンドハチが好きなんですよ、だから一押しと二押しが入ってます、神セブンに、よし頑張ろう、頑張ります、いやー2万か、2万は大きいですよね、10位までしかねこれ書かれてないんですよね、うん、なるほどね、チョコミントか、チョコミントが王冠かぶってる、悔しい、この王冠をジャムカーモードハッチに乗せたいな、年に1回なんですかね多分、あ、勇士お祝いかな、お祝いなの、ジャムカーモードハッチに向けてかな、ありがとうございます、アイスクリームタワー、ありがとう、アイスクリーム食べます、ジャムカーモードハッチ食べ行こう、ありがとう勇士、ありがとうっていう感じです、フォローしました、やった、ありがとうございます、アーモンドボン、何が60位ですか、60位まであるの逆に、でも確かに年間ですよね、年間だから季節のやつでもう入ってってことかな、アーモンドボンボンが60位、最下位なのかな、アーモンドボンボン、なんかごめんね、同じアーモンドだけど、え、みんな何が好きですか、サティワンで何が好きですか、今日スタバのあれがストロベリーが始まったんですね、だね、ウーバーしようと思ったんですけどね、ウーバーでストロベリーやってなかったです、だから直接お店に行かないと、マスクメロン、ロッキーロード、チョコミント、あーチョコミント、ポッピングシャワー、抹茶、ストロベリーチーズケーキ、あ、ストロベリーチーズケーキ入ってましたよ、10位の中に多分、公式サイトに60位まで載ってた、おー見に行こう、60位まであるんだ、チョコレートチップ、チョコレートピッチョコレートチップ美味しいです、
行ったことない。え、行ったことないんですか？サーティワンに。え、行きましょう。それはあなたのね、推しメンがね見つかると思うので行きましょう。先行発売で飲んだって。そう、私もさ飲もうと思ったんですけど、モバイルオーダーみたいな、なんか最近あるじゃないですか、あの、あ、なんとかですみたいな言ったらもらえるみたいな、店員、あの、一時お会計しなくてもネットでその店舗に行くまでに予約したら用意してくれるみたいな、スタバにあるじゃないですか。それをね、その先行でなんて言うんですか、季節のやつを飲めるんですけど、限定のやつを飲めるんですけど、それのね、あの、飲もうと思ったんだけど、モバイルオーダー設定するのめちゃくちゃめんどくさくて、もうめっちゃめんどくさくて、そう、なんかすっごい口がストロベリーになったし、すっごい先行っていう響きいいなって思って、すっごい楽しみにしてたんですけど、なんか設定していくうちに、あ、なんかいいかなみたいな、なんか全然飲みたくなくなってきたなんちゃってさ、本当にめんどくさがりはダメですね、本当に。なんかやめました。アプリだけ入れて、なんか暇な時に設定したいなって思いました。モバイルオーダーね、のまでの道のり長い。クルタン気になるって言ったら、たくさんの友人めっちゃいい子だよって言われましたって。え、優しい。それを言ってくれるあなたも優しい、そのあなた様の友人も優しくて、優しさにあふれてる。でも私腹黒って言われてるんで、さっき白になったんですけど、そう、ちょっとだけ黒いぐらいがちょうどいいですよね。これ髪も黒いし、そんぐらいが一番いいのかなって思います。嬉しい。じゃあこれから押してください。リアル腹黒なのか、そこで確認します。どういう確認の方さ、あの、仕方されるんだろう。どうしよう、またお話し会でさ、お話し会来てさ、心理テストするのかな。でも楽しそう。なんか話すこと困った時に、心理テスト用意してきたよとか言われたら面白いですよね。逆にやろうかな、私が。この3つの中から選んでください。イエスイエス。おすすめの部、おすすめの部はまだ確定してないんですけども、なんかまたコスプレをやりたいなーって思って、ちょっとまだ決まってないのでっていう。でもまだとにかく喋りたいなって方はお待ちしております。でも全部の部可愛くできるようにしますので。こんな感じ。友人を連れて行ったらクルタン推しになりましたって。名古屋のコンサート、嬉しい。じゃあこれから友人とおたかつ楽しんでください。嬉しい。広めて HKT とプラスクルタン沼にハマらせちゃってください。おたかつ一緒に楽しめる仲間が増えると楽しいですよね。おしゃべり会オンラインたくさん追加したって。やった、ありがとうございます。夏の前見たらみんな惚れちゃうって。嬉しい。夏の前、もう夏の前なので、あの、ツアー、私ツオ、日本語おかしくなりました。なんかツアーで頑張るところって言ったら夏の前と
なので私の中でもうそこに一番命かけて頑張ってますなんだ、配信してるからラジオ聞かないって、ああごめんなさい。じゃあ配信終わったら聞いていただいてお願いします。じゃあそろそろ歌を歌おうかな。いつもさ30分が結構ちょうどいいのかなって思って、なんか喋りすぎちゃうと次の配信で喋ることなくなっちゃうかな。あと見やすいじゃないですか30分って。なんか30分で終えようって思ってるんですけど、いつも喋りすぎちゃって1時間になってます。そうカラオケとかさ、どうせ入れたらさ1時間経ってるんですよねよしじゃあ歌います。あー聞こえますか、聞こえますか、聞こえる。何歌いましょう今日は。何歌うかな。みんなの何か参考ください。それ歌うか分かんないけど。彼女。アイスの口づけ、うん、覚えてるかな。ジェリービーンズ、初恋バタフライ、夏の前。夏の前ないんですよカラオケに。うん、こういうのはなあったっけな。君どこ、天使の尻尾、アイスの口づけ。待って、アイスの口づけをじゃあちょっと A メロだけ聞きます。 A メロ B メロ覚えてるか分かんないからアイスの口づけちょっと聞きますね。やばい、全然覚えてない。え、やばい、全然覚えてないです。ちょっと待って、 A メロ、 B メロ全然覚えてない。え、どうしよう。あ、ここからしてる。ねえ、ねえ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 、ダララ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 ラ。ちょっと待って、いけるかな。んを開ければ降り注ぐ後の日の日を広がる。え、むずっ。ちょっと待って、ほんとに、え、難しい。じゃあ行ってみます。で
かあるかな、いけるかな、聞いたことあります、 A メロ B メロ。全然覚えてないです。いけるかな、全然見て。ありがとうございます。美味しかった、美味しかったな。じゃあランキング読みます。13位ポンさん、12位やすべさん、11位ふくちゃん、10位あすか、9位ひらさん、8位くろちゃん、7位あおいちゃん、6位ざえもん、5位ぶんた、4位大事、3位よっち、2位マシャ、
1位ゆうしでした。ありがとうございます。そしておめでとうございます。皆さん明日は金曜日です。金曜日だよ、嬉しいね。明日頑張ったら土曜日です。それではおやすみなさい。バイバイ。あ、そう、おしゃべり会と、会場でおしゃべり会とオンライン握手会が受付中なので、ぜひぜひ待ってます。バイバイ。バイバーイ。